昨日の雨で1日順延となった決勝は、加藤学園と岐阜県1位の県立岐阜商業の対戦。2回に2点を先制した加藤学園は3回、ツーアウト満塁で7番松本。ライトの頭上を越える走者一掃のスリーベースヒットを放ち、リードを5点に広げます。その後3点を返された加藤学園は7回、ワンアウト3塁1塁で4番片山。タイムリーで追加点を挙げると、この回さらにスクイズなどで2点を加え、再びリードを広げます。9回、県立岐阜商業に2点差に詰め寄られ、さらに2アウト3塁2塁と一打同点のピンチ。ショートゴロに打ち取りゲームセット。加藤学園は県大会に続き東海大会でも初の優勝を手にしました。この試合を勝ち切れたってことは嬉しいですけど、まだ夏に甲子園に行くっていう目標は達成してませんし、必ず夏甲子園に行って、その先輩方が達成できなかった目標というのを自分たちが達成していきたいと思います。